はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。安でございます。白血病と予防生活の気晴らしね、自宅から動画を配信していきます。この動画でね、僕みたいに白血病や癌になってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってもらいますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信のきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いします。はい、令和最初の動画でございます、ね、昨日はね、平成最後って言ったんで、まあ、その通りでしょうね。まあ案の定、言語が変わる0時の瞬間は寝てましたよ。子供と一緒にね、夢の中でした。今日はね、お気づきの方はいてると思うんですけども、最近立ってるんですよ。立ってるでしょ。座ってるんじゃないんですよね、まあ、立ちトークというような感じになるんかなと思いますけど、まあ立ってるのには理由がありましてね、病院でもらった小冊子の中にもそうなんですけども、コレステロールの話もそうですけど、運動ねちょっとしなさいよって言われてたし、立ってる時間も多少は筋肉使うんで運動になるんだよっていうことを言われたんです。なのでまあそのね、僕が動画撮る時間帯、まあ、時間なんてまあビビたるほんまに15分か20分ぐらいの間なんですけども、まあ、その中でもね、ちょっとこう立っているっていうそのね、筋肉を使うっていう風なところで運動、まあこれがね毎日続ければええかなと思って、少しでも立つようにはしてます。立つことによって筋肉使うよっていうのと、もう一つ聞いたことがある話があって、メンタリストの DAIGO さん言ってるじゃないですか、スプーン投げたりする人、まあ、スプーン曲げる人はいっぱいいてるんですけども、メンタリストの DAIGO さんがね、あの人も動画配信されてるんですけども、あの人立ってるんですよ。立ってる状態でこうやって話、指手振りで話したりしてるわけです。なんか YouTube とニコニコ動画も同時に配信してるんかな。でもパソコンカタカタカタっていじりながらこうなんか難しい話されてるんですけども、あの人はこうやっぱ立ってることによってこう筋肉も使うし、で頭の回転が良くなるとかっていうふうなことも言ってたんで、あ、ちょうどええよなって思って、僕もこう最近は立ちトークっていうのを試みていますっていうふうなのもあるんですけども、そのね、家の中でも、まあ、リビングとかでもね、歩いといたらええかなとは思ってるんで、まあうろうろしたりしてます。まあ、子供が帰ってきたらできないんで、子供が帰ってくるまでの間ちょっと、まあそのね、メンタリストの DAIGO さんも言ってるように、まあ立ってこういう動画配信もしていけばいいかなと思ってますんで、まあ体のために少しでも筋肉を使ってね、やっていこうと思います。これがね、積み重なったら、まあそのね、菓子パンやめたのと積み重ねと、このちょっとの運動の積み重ねで体が燃焼していけばね、コレステロール値も下がるかなと思いますんで、頑張っていきます。今日はそんな感じでした。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思ってもらいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。